Turn the radio up. FM Osaka. 皆さんこんにちは。私たち FM Osaka YouTube です。はい、ということで今日は YouTube メンバーでセスナッキを探しに行きたいと思います。6月7日火曜日です。はい、市内を飛ぶという情報をもらったので、はい、ちょっと実際このメンバーで探しに行きたいなと思います。はい、はい、あるんですかね。あるかな、聞こえるんですかね。水田君がね、僕は阿部のハルカスに行って、実際に飛行機が至近距離で飛んでるところを見ていこうと。上から、はい、上から、最高。カジちゃんはね、あの飛び立つところがね、はい、そう、八尾空港から飛び立つということで第一航空さんのある八尾空港まで行ってまいります。おで、立て合うと僕で、はい、大阪市内、道頓堀、道頓堀ね、難波から近くの道頓堀でちょっと実際聞こえるのか見えるのかというところ行きたいと思いますので、はい、行きましょう。行きましょう。おー、今現在時刻は午前11時40分。今からアベノハルカス展望台に登って、セスナ機が本当に飛んでいるのか見ていきたいと思います。はい、ありがとうございます。はい。お待たせしました。ハルカス360階、天井回路です。ちょっとこれで待機をしていこうと思います。どっからセスナが来るのか。あー、今森に来てます。今何時？12時7分。道頓堀に来てます。晴れてます。ここに12時17分頃に来るのかな。来るかな。ちょっと待っていきたいと思います。セスナの気配は一切ないですね。そろそろ来るのかな。セスナ、水田君どんな感じなの。あ、やばい、餃子食べたい。何にも見えないですね。YouTube のカニです。八尾空港に到着しました。イエーイ。今からセスナが離陸するということで、その模様を撮影していきたいと思います。ここからはあまり声が出せないので映像のみでお届けします。ぽいのがある。あれか。いたか。今12時7分、ハルカス付近を旋回してますね。アベノハルカスに来てる人たちもセスナ飛んでるって興奮してたんで、めっちゃいいキャンペーンかもしれないですね。アベノハルカス、こんなところもあるんですね。限定プリン記念写真。なんとか撮影終了しました。今から戻ります。今そっち方向飛んでます。え、今飛んでるという情報がありましたが、
一切見えない、はい、でもそろそろ時間、そろそろ多分声がね、ピヨピンさんの声が流れてるので、それが多分聞こえると思う。確かに通ったらこう、なんかこうぐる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 飛ぶらしいので、そろそろじゃあ来る、あ、あれじゃない？嘘？あ、あった！あったあったあった。これどうやっていいんか。はい。おっと、何分いいんか。すごい。おお、見れた見れた。見れた見れました。今何分？12時17分、ちょうどや、ちょうど12時17分に見えましたね、道頓堀に、はい、え、すごい、え、結構声聞こえましたね、聞こえた聞こえた、851ってちゃんと聞こえた、851ってキヨピーさんの声が聞こえました、うん、すごいすごい、じゃあじゃあちょっと道頓堀でお買い物し て戻りますか、戻りましょう、バイバーイ、バイバーイ Turn the radio up. FM Osaka.